皆さんこんにちは。東京マルチカルチャルチャーチの牧師原田元道です。今日は5月の29日日曜日、タイトルは教会に仕える方法、互いへの協力と尊重。聖書箇所はコリント人への手紙第1、12章の21節から31節となっております。コリント人への手紙第1、12章21節から31節。目が手に向かってあなたはいらないということはできないし、頭が足に向かってあなた方はいらないということもできません。それどころか体の中で他より弱く見える部分がかえってなくてはならないのです。また私たちは体の中で見栄えが他より劣っていると思う部分を見栄えを良くするもので覆います。こうして見苦しい部分はもっと良い格好になりますが、格好の良い部分はその必要がありません。神は劣ったところには見栄えを良くするものを与えて体を組み合わせられました。それは体の中に分裂がなく、各部分が互いのために同じように配慮し合うためです。一つの部分が苦しめば、すべての部分が共に苦しみ、一つの部分が尊ばれれば、すべての部分が共に喜ぶのです。あなた方はキリストの体であって、一人一人はその部分です。神は教会の中に、第一に使徒たち、第二に預言者たち、第三に教師たち、そして力ある技、そして癒しの賜物、援助、管理、種々の威厳を備えてくださいました。皆が使徒でしょうか？皆が預言者でしょうか？皆が教師でしょうか？すべてが力ある技でしょうか？皆が癒しの賜物を持っているでしょうか？皆が威厳を語るでしょうか？皆がその解き明かしをするでしょうか？あなた方はより優れた賜物を熱心に求めなさい。私は今遥かに勝る道を示しましょう。世の中にはランキングと名のつくものがたくさんあります。その中の一つに世界大学ランキングというものがあります。おそらく誰もが一度は耳にしたことがあるのではないかと思います。でも実はこの世界大学ランキングにはいくつかの種類があるということをご存知な方はいらっしゃるでしょうか。有名なところではイギリスのタイムズ・ハイヤー・エデュケーションが発表するランキング、またアメリカの US ニュース&ワールド・レポートが発表するものがあります。このイギリスのタイムズ・ハイヤー・エデュケーションが発表した2022年の世界大学ランキングのトップ3は、1番目がオックスフォード大学、2番目がカリフォルニア工科大学、3番目がハーバード大学でした。対してアメリカの US ニュース&ワールドレポートが発表した2022年の世界のベスト大学ランキングのトップはハーバード大学、2番目はマサチューセッツ工科大学、3番目はスタンフォード大学でした。いずれもアメリカの大学で、イギリスのオックスフォード大学はこちらのランキングでは5位となっておりました。イギリスの機関が発表したものはイギリスの大学がナンバーワン。アメリカの機関が発表したものはアメリカの大学がナンバーワン。非常に興味深いと思います。なぜ同じ大学のランキングであるはずにもかかわらず順位が異なってくるのか。それはそのランキングを作る時の基準の違いによるものであります。それはある意味物事の切り口、また考え方、見方が異なればランキングというものはどうにでもなってしまうと言えなくはありません。それほど世の中の人の評価というものは当てにならないと言えなくはありません。今日の聖書箇所でパウロはそのような人間的な基準を教会の中に持ち込むことに警鐘を鳴らしております。
本日の聖書箇所、コリントビトへの手紙の12章21節と22節をお読みいたします。目が手に向かってあなたはいらないということはできないし、頭が足に向かってあなた方はいらないということもできません。それどころか体の中で他より弱く見える部分が欠いていなくてはならないのです。この少し前ですね、先日1日前の箇所でパウロは教会をキリストの体というふうに叩いております。私たちクリスチャンは皆イエス様を信じる信仰によって一つの体となった。またその体の部分はたくさんあるけれども体は一つであるとパウロは語っておりました。まあ、続けて今日の箇所では特に22節ですけれども、体の中では他より弱く見える部分が欠いてなくてはならないとパウロは言っております。でもここの弱く見える部分というのはあくまでも人間的な目で見た弱い部分であると言えます。同じように23節では、体の中で見栄えが他より劣っていると思う部分を見栄えを良くするもので覆うとありますけれども、この見栄えが良い悪い、劣っている劣っていないというのもまたある意味で人間的な基準に基づいたものであるということが言えると思います。神様はそのような基準で人を見ることなくですね、すべてを、さまざまなものを用いてその体を組み合わせていると24節には書かれてあります。ではその神様がいろいろな異なった部分を組み合わせて体を作り上げている、その理由は何かでありますけれども、それは25節と26節です。それは体の中に分裂がなく、各部分が互いのために同じように配慮し合うためです。一つの部分が苦しめば、すべての部分が共に苦しみ、一つの部分が尊ばれれば、すべての部分が共に喜ぶのです。この特に25節ですけれども、各部分が互いのために同じように配慮し合うとありますけれど、ここで、要は各部分が互いのためにとありますので、別に劣ったように見えるところが優れたように見えるところによって補われる、助けられるとは書いておりません。一方的な助けではなくて、双方向、お互いがお互いを助ける。このことからも、あくまでこの人間的な基準で神様は見ていない。すべての人が神様にとってはかけがえのない大事な存在であって、それぞれがそれぞれを助け合うことが求められているということがわかると思います。人間的な基準で裁き合ったり、また優劣をつけることなく、互いが互いに気を配り、助け合い、また祈り合い、苦楽を共にする共同体を作り上げる。それが神様の望んでおられることです。しかしですね、このすべての人が神様にとって大事な存在、かけがえのない存在であると言っているにもかかわらず、この教会の中に序列ですね、1番目、2番目、3番目といった順番があるように思える箇所が続いて出てきております。28節ですが、神は教会の中に第一に使徒たち、第二に預言者たち、第三に教師たち、そして力ある技、そして癒しの賜物、援助、管理、主事の威厳を備えてくださいましたとあります。でここではじゃあ教会の中では一番偉いのが使徒で、2番目が預言者で、続いて教師、順番にこう序列があるんじゃないかというふうに思いたくなってしまいますけれども、これはある意味ですね、一つの考え方としては、教会を立て上げるとき、教会開拓のときに重要になってくる順番と言えると思います。要は一番最初に御言葉を語る人がいなければ教会はそこにできません。ので最初は使徒と預言者たちが用いられて、そして人がある程度集まってくると、教師によって人々が整えられていく、教えが浸透していって、それぞれが協力し合うようになってくる。そして初めてさまざまな技が必要となってくる。これは悪味、教会が大きくなっていく時に用いられていく順番であって、どちらが優れている優れていないといったことは意味していないと考えることができます。そういう意味では、どの働きも本当に教会が大きくなっていくためには欠かせない働き。一人で全てをすることはできませんし、する必要もありません。それぞれが与えられた賜物を教会を立て上げるために用いていくことが求められて
おります。しかもその全ての働きの中には愛がなければ意味がないと、13章続く章に続いていきます。世の中が、社会が、周りの人が何と言おうと、神様はあなたを必要とされておられます。またキリストの体である教会にとって、あなたはなくてはならない存在でもあります。あなたが一人孤立して信仰生活を営むことを神様は決して望んではおられません。キリストを頭とする信仰の家族のもとに帰ってきてください。人生の中の楽しいことや喜ばしいことではなく、悲しいこと、辛いこと、そのすべてを共にできる共同体、人間関係を築くことができますように、イエス様が愛してくださっているように、互いに互いを愛することができますように、お祈りいたします。恵み深い天の父なる神様、あなたの皆をたたえます。本当にあなたが私たちを必要としてくださっていること、かけがえのない存在であると思っていてくださっていること、心より感謝いたします。どうぞ、あなたが私たちをそれほどまでに愛してくださっていることを、一人一人がしっかりと手に取ることができますように。そしてあなたが愛してくださっているように、私たちもまた周りの人たちを愛することができますように、楽しい時だけではなく、辛い時、悲しい時もお互いに寄り添うことができますようお助けください。イエス様の名前によってお祈りいたします。アーメン。